ある賞をいただき、オノロックと共に嬉しく思っています。今回の受賞は、個人の活動と、うより、将棋という伝統の世界における、死の積み重ねを合わせて評価してもらつ、ものだと思いますと挨拶しました。また、囲碁の井山裕太さんと同時に、賞を得ることについては、井山さんとは、ね、タイトルを取った20歳の頃からか、がありますが、その時から変わらず安して活躍している、ジャンルは少し違い、すが、現在進行形で歴史を作られている氏で、その方と同じ日に賞をいただけること、私にとっても誇りとなりましたと述べ、した。その上で、将棋や囲碁の譜にいて触れ、将棋も囲碁も小さいお茶から年配の方まで幅広い人が気軽に、占めるものです。これを機に、たくさん、人に楽しんでいただける環境を整えられ、だと思います。私も40代になり、最近、若くて強い棋士との対局が増えていて、しい環境に置かれています。しかし、勝るというのは、たくさん経験を積めば良い、か若さがあれば良いとかいうことではなくて、総合的なことが問われる競技だと思っているので、自分自身が積み重ねたもの、ファンの皆様に伝えていけたらと思いま、と話しました。そして、今後の目に、いては、公式戦での1400勝が、棋士からも祝福の声、羽生善治さん、タミ栄誉賞を受賞することが決まった、と、ついて、棋士たちからも祝福のコメント、と、寄せられています。このうち、本将棋連盟会長の佐藤康光、段は、こ、旅の羽生さんの国民栄誉の受賞、心、利を祝いを申し上げます。人未到の、正七冠達成をはじめ群れを抜いた数々の、将棋界の枠を超えた積極的な活動が、受賞につながったと思います。将棋界に、利ましても大変名誉なことです。また、碁の井山さんも同じく受賞との、誠に、めでとうございます。世代は違、と、えら、なるお二人のさらなるご活躍を、リータ、ますとコメントしています。谷川、司九段は、羽生竜王の将棋での、うの、ならず、将棋への紳士、姿勢、飾らない人柄、そして将棋界の枠、声、活躍が認められたと思います。国民栄誉は将棋界にとっても大きな名誉です。心、利を祝い申し上げますとコメントしてます。また、藤井聡太四段は、国民、高師匠の受賞、誠におめでとうございます。羽生先生の探求心やチャレンジ精神あふる姿にいつも感動をいただいています。七冠の獲得という偉業に続き、この他、受賞に心よりお祝い申し上げますと、